JR 松山駅前にある意外な特技を持つ男性がいるという情報を入手しました。一体どんな方なんでしょうか。まずは松山市、駅前にいるというスーパーおじいちゃんを探して調査開始です。聞いたことあります？ないです。誰だろう。聞いたことない。いや、聞いたことはないですね。なかなか手がかりは得られず、ここまで聞き込みをしたのはおよそ30組。調査開始から2時間が経とうとしていたその時。聞いたことありますか？あ、ななちゃんけ。個人タクシー、普通のタクシー、なんかどういう個人さん、いろいろのね、クラウン。もしもし、あのね、南海放送さんが取材したいらしいんやけど、ななちゃん。待つこと15分。あ、これかな。あ、すいません、南海放送なんですけど、はい、ナナさんですか？はい、そうです。この方がナナさんこと松本博文さん。見た目も若々しい松本さん、驚きの特技とは。ところ変わって西条市、町の一角で魚の行商ですか。エビに地物のタコ、どれも新鮮です。あとカンパチは？あー、カンパチ有害的ですよ。2000円。カマ、はい。慣れた手つきで魚を販売するのは新居浜市の竹地保さん。実はこの方、800近いって聞いてびっくりしたんです。今月？ん？今月誕生日？お、今月19日。あ、もうちょっとじゃね。うん、そう、間もなく100歳を迎えるスーパーおじいちゃんなんです。待っちょってくれるんよ、おやじ。おいしいもんもお届けせんかったらな。行商歴40年以上の竹地さん、魚の仕入れに販売まで全て一人でこなします。すごいだと思います。本当に元気です。すごいですよ。私らより今朝早いからね。夜も明けきらぬ午前5時、しっかりとした足取りで竹地さんが向かったのは愛車の K4 トラックを止めた駐車場です。行商の日はいつもこの時間に魚の仕入れに向かいます。これはもう来てない、問題ない。この前日アワビ、アワビ、エビ、そしてカンパチ。この日は水産会社と市場をはしご。常連さんの好みに合わせて魚を仕入れるのが竹地さんの流儀です。よう動くよ、よう買うしね。100歳とは思えないよ。思う、思う、みんなびっくりするわ。エビ2つ1500円。これイワシ焼くわ。お客さんのほとんどが長年の常連さん。もうお魚ここでしか買わないです。いかがですか？え、すごい美味しいし新鮮だし、でおいちゃんがお料理も教えてくれる。この日仕入れた魚はわずか2時間ほどで売り切れました。まあ少なかったけどね、まあお客さん喜んでくれたからありがたいです。行商を終え自宅に戻った竹地さん、今年5月に妻の牧子さんを亡くし、今は一人暮らしを送っています。もう誰じゃ助けてくれる人おらんのじゃけん、もう自分が全部やらないかんねん。
もうすぐ100歳。引退を考えたことはないんですか？まあ、悪いお客さんおいでんも優しい、ええお客さんいるよ。友達みたいなもの。まあ、元気な間は続けていこうと思います。まあ、いつまでできるか分かりませんけど。あ、すいません。南海放送なんですけど、ナナさんですか？はい、そうです。再び松山市。ようやく出会えたナナさんこと松本博文さん、65歳。ナナさんの愛称は娘のナナミさんから名付けたナナタクシーが由来とのこと。そのナナミさんがつい2週間ほど前に長男を出産。松本さん、65歳で正真正銘のおじいちゃんになりました。で、気になる特技というのが、やっぱ自分が操作してあげないと、まあ技とかもできない。技、面白い乗り物ですよ。乗り物？来週でも見に行きます？いいですか？いいですよ、どうぞ。僕の息抜き見てください。後日、取材班が待ち合わせの場所に伺うと、おはようございます。おはようございます。カップは若々しい。若者顔負けのファッションに身を包んだ松本さんが、すると、お願いします、はい、お願いします。おお、かっこいいBMX です。なんと、東京オリンピックで正式種目に加わった BMX を乗りこなすスーパーおじいちゃんだったのです。まあ、何でも面白いと思えばやってみる方なんで、とりあえずやってみました。楽しいです、楽しい。55歳から壁や段差などを使ってトリックを生み出すストリートに取り組んでいる松本さん、今でも週に3回ほどの練習を欠かさないということ。ちっちゃな技ができても楽しいですし、はい、それからだんだん大きな技につながっていく。一つ一つ技ができるたびに喜びが大きいですね。いくつになっても挑戦を続ける松本さんに、娘の七海さんは、どんなことでも楽しむようなことを教えてくれたお父さんです。体は元気でも年は取っていってるはずなので、まあ、無理はせずにいろんなことにチャレンジをし続けてほしいと思います。はい、ありがとう。65がやっちゃダメいうことはなく、まあ、体力のある人は面白いと思えば、まあ、何でも挑戦してほしいと思いますね。いつまででも乗ってる若々しいおじいちゃんでありたいと思いますね。おじいちゃんと呼ばせないおじいちゃんでいたいと思います。